はい、もしもし。あ、そちらの件でしたら、お見積もりを。ここに立つと蘇る込み上げる記憶蘇す春風に舞う長い髪とはいないことでまた騒いだり桜に飲ました語り明かした思い出は俺輝いた明かした桜散る頃出会い別れそれでもここまで変わらぬままで探した目君話したていつしか別れ壊したね桜も季節に取り戻すあの頃そして気に呼び起こす花びら舞い散る花びら初めてわかった俺はかかったこの場所来るまでわからなかったがここだけは今もなぜ定めのように香る風暖かい日の光がこぼれる目を閉じればあの日に戻れるいつしか君の面影は消えてしまうよどこかへあの日以来景色変わらない散りゆく花びらは語らない桜の下に響いた君の声今も桜舞い散る中に忘れた記憶舞い落ちた